みんな今の気持ちどう？大丈夫？泣いてないか？目腫らしてないか？大丈夫か？わためは、ね、もうちょっと前にもう知らされていたから、今はまだなんとかこうやってみんなの前で喋れるけど、やっぱりそれを聞かされてすぐはね、みんなと多分今のみんなと同じ気持ちだったから、ね、もちろんね、なんかまあチャットも送ったりまあなんか2人で通話してそのまあ心地の、まあ、気持ちとかいろいろね聞かせてもらって、まあ、そういうのもあって、なんか自分でね決めたことだし、なんか何度もね引き止めるのは違うなと思って、うん、心地の望むように笑ってね、精一杯ね、時間いっぱい過ごしていきたいなってわためは思った。うんうん、そうだよなみんな分かれよ、ショックなの。いやでも喋ると泣いちゃうないっぱい泣いていいと思うよ。うん、泣きたいときは泣くんじゃん。おお。わためもね、めっちゃ泣いてきたからね。うん、泣きたいときはいっぱい泣いて、気持ちを整理して、一緒に進んでいこうぞ。